コースから1番6番2番3番5番4番です。スタートしました。4コースからトップタイミングが3号艇の日傘じわりで切った模様をまくっていくか。そのうちから2号艇厚みがいったが睨んでます。3号艇2号艇競り合った。ズボンとくる空いたところを抜けていくのが4号艇の大沢、単独先頭です。アウトサイド2番手には2号艇の厚み、後方には1号艇5号艇競り合って1周リマークの旋回に入るところ。なおスタートは正常、初勝利なるか。4号艇の大沢が2マークをトップターン、内をめがけて2号艇の厚みが旋回ホームステージへ帰りました。先頭リードは3艇新党、4号艇の大沢、2番艇追走する2号艇厚み、水替えて3番艇追加、5号艇1号艇接戦もインコースから安定し先行し5号艇中島、前艇が2周目に入ります。2周1マークの旋回からバックスエッジへ入ります。4号艇の大沢先頭、2番艇4艇新後方側から追走しておりました2号艇の厚み、上位2艇4番2番4人体制、水替えて3番艇のポジションに1号艇佐竹が追走、時計らを通過、2コーラの旋回に入ります。リードは現在5艇身です。4号艇の大沢ホームスレッチへ、2番手は2号艇の厚み、少々前方膨らみかけの4号艇の大沢でありますがどうやら大丈夫。4艇身キープ、4号艇大沢、2番手は2号艇厚み、3番手は1号艇佐竹、3艇並び4番2番1番手となって前艇が最終周回ラストラップに入ります。3周1マークの旋回から旋回のバックスエッジへ入りました。デビュー初勝利が目前となっておりまして4号艇大沢、群馬支部の126期生でありますが、なんともこれはもうびっくり仰天、強烈な配当を連れてきそうな状況であります。先頭構想、2番手には2号艇厚み、3番手が1号艇の佐竹、ラストターンマークの旋回から旋回のホームスエッジへ帰ります。4号艇の大沢風紀が先頭、2番手には2号艇厚み、3番手が1号艇の佐竹、3艇並び42対1 1マークものの見事に展開まんまと奪いました。初勝利目前、先頭4番大沢1着で五輪、2着2番の厚み五輪、1番の佐竹五輪、3番の日傘、6番の中口、5番の中島五輪です。第6レースの確定は1着4番、2着2番、3着1番以上です。